皆様お待たせいたしました。本日の記念公演といたしまして、フォルクローレの演奏をご披露していただきます。演奏していただきますミルカの皆さんをご紹介させていただきます。コンドルが飛んでいくなどの南米アンデス地方の民族音楽を演奏するグループです。静岡県東部沼津、三島、長泉、神奈在住のフォルクローレ付きのメンバーが集まり、仕事後にコミュニティ長泉で練習をしたり、広小路駅近くのラテン料理ピカパウ飲み会プラス演奏したりと楽しく活動しております。演奏曲目はお手元の開講式プログラムの裏面をどうぞ皆様ご覧くださいませ。それではミルカの皆さんの素敵な演奏ごゆっくりとお楽しみください。
私たちはフォルクローレという南米のアンデス地方の民族音楽を演奏するグループです。静岡県東部に住むフォルクローレ付きのメンバーが集まり、長泉コミュニティセンターで練習させていただいているところ、本日お声をかけていただきました。本日はワクワク塾の合同開講式ということでおめでとうございます。ぜひ皆さんで楽しんでですので、本日前の方の席にいらっしゃいます講師の先生のようにですね、卓越した技術があるわけでも、ございません。でもですね、この音楽が好きというこの情熱ではですね、今回のそれぞれの講座に挑戦をされている、申し込まれた生徒の皆さんの思いに通じるところもあると思います。ということで、本日は情熱を込めて5曲ほど演奏させていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さて、1曲目にお届けいたしました曲は、フォルクローレの紹介という意味を込めて、フォルクローレの中で最も有名な曲でもあります、エル・コンドル・パッサ、コンドルは飛んでいくをお送りしました。皆さんもよくご存知のことと思います。フォルクローレという言葉はですね、民族学、民族的なものという意味を表すものなんですけれども、日本では、特にアンデス地方をお送りしました。皆さんもよくご存知のことと思います。フォルクローレという言葉はですね、民族学、民族的なものという意味を表すものなんですけれども、日本では、特にアンデス地方のですね、民族音楽を指す言葉として使われております。アンデス地方といいますと、例えばインカの遺跡のマチュピチュですとか、あとナスカの地上絵なんかをですね、思い描く方もいらっしゃると思いますけれども、フォルクローレとはそのような地域の中で、日本でいうところの祭り拍子であったり、民謡であったり、または演歌であったり、そんな感じでですね、向こうの方々の暮らしに根付いている曲でございます。それではですね、話ばかりでもなんですので、早速次の曲に行きたいと思います。次にお送りいたします曲は、ご存知の方もいらっしゃるかと思います。80年代頃でしょうか、一昔前に流行ったランバダという曲、ご存知でしょうか。ブラジルの音楽でちょっとセクシーの踊りとともに流行った曲ですけれども、この曲の原曲は実はフォルクローレですね。この曲はフォルクローレでお届けしたいと思います。ヨランド・セフェン、泣きながらという曲です。お聴きください。
した、ジョランド・セフェ泣きながらという曲です。メロディーを聴いて、この曲聴いたことあると思い出した方もいらっしゃるかもしれません。80年代でランバダという曲で世界的にヒットした曲の原曲でした。それではですね、ここで、このフォルクローレというジャンルの音楽、見慣れない楽器をですね、非常に使っておりますので、簡単に各楽器をですね、紹介してもらいたいと思います。短めでお願いしますね。はい、じゃあまず、足高さんからお願いします。ケーナと言います。皆さん、フォルクローレというところ、ケーナを思い浮かべるかと思います。ケーナも種類がありまして、長いのが、ケナーチョとか、これより短いのはケニージャとか、呼ばれています。それで作る構造は非常に簡単で、原理は尺八のと同じですね。簡単にできます。これ私がみんな作ってるんですけど、とても簡単にできます。幸い、長泉町には竹類植物園とかありまして、あそこにケーナ用の竹材乾燥したのが売ってますので、そういうところで手に入れて、さらに桃沢、高原村に行きますと、工作室も工具も貸し作れるので、簡単に作ることができる恵まれた環境だと思います。ぜひ皆さんも挑戦してみてください。自分で作った楽器で曲を演奏するというのはとても楽しいことです。ぜひ、やってみたらいいんじゃないかと思います。テーマでした。はい、続きましてサンポーニャですけれども、これも実はちょっと変わってるんです。笛なんですね。こんなちょっと風のような音がするんですけど、笛にしては珍しく反対側がちょっと塞がった感じでビール瓶を鳴らす遊びをしたことあると思うんですけど、同じ原理の笛です。サンポーニャです。どうぞ。これちょっとウクレレのように見えますけど、後ろがこうなって丸くなってるんですね。チャランゴと言います。ちょうどね、ウクレレと同じソドミラっていう風になってるんです。その最後にまたミが入ってるんですね。実は一つのコースで2本ずつあって全部で10本あっております。チャランゴと言います。こういう音がします。チャランゴとですね、次の楽器の紹介がギターとの間の音を、奏でるロンロゴという楽器です。これも最近作られた楽器なんですけれども、こういう感じですね。また違った風合いがするロンロゴという楽器です。弦楽器の中で最後に出ましたこの皆さん、見慣れない楽器がある中で唯一多分分かると思うんですけど、これクラシックギターですね。フォークとかフラメンコとか演歌とかいろいろな形で使われますけど、アンデス地方の音楽でも今最近使われている形になっています。クラシックギターです。よろしくお願いします。それではですね、基本的な楽器のご紹介したところで、次の曲に行きたいと思います。次の曲はですね、ヤキルナという曲です。それぞれの楽器が活躍するので、音色をですね、もう一回聴いていただければと思いますけども、この曲の意味、悲しい人という意味ですね。ラテンアメリカの、先住民が、経験してきた、悲しい歴史、そういうようなことをですね、この旋律に乗せた曲です。アンデスの遥かなる響きをお楽しみいただければと思います。「
ヤギルナ、悲しい人という曲でした。それではですね、もうちょっと見慣れない楽器があるので、簡単にそれを紹介して次の曲に行きたいと思います。まずはですね、太鼓です。普通の動物の皮が貼ってありますね。表が牛、裏が、リャマの本当の皮を貼ってあります。音としては、普通の太鼓の音がするんですけど、ボンボン音がするので、ボンボと言います。フォルクローレを演奏するでは欠かせない楽器の一つです。そしてですね、私が持っているさっきからシャラシャラ言ってるこの楽器ですね、これは木の実ですとか貝殻ですとか、聞くといろんな答えがあるんですが、これヤギの爪です。アンデスの地方に高原にいるヤギの爪、これ剥ぎ取ってるんじゃなくてですね、生え変わってそれを集めてるわけですね。ヤギの爪の色によって白いやつとか黒いやつとか、あります。チャスと言います。チャス。そして最後に、面白い楽器を紹介したいと思いますね。この楽器なんですけれども、これアルマジロがそのままついています。生きてはいないんですけど、これはちょっと装飾なんですけれども、音がですね、こういうすごい不思議な音、マトラカと言います。この楽器ですね、実はここで、働かされていた奴隷の鎖、歩くためにこういう音をしてと、そういうのがですね、楽器となってフォルクローレという音楽に残っているというですね、マトラカ。それではですね、次にお送りする曲、このマトラカが主役になる曲をお届けしたいと思います。曲名はマリポーサという曲で、蝶々という意味なんですが、小学校でですね、音楽の教科書にもですね、会社によっては載っていたり載っていなかったりするということで、もしかしたら、聞いたことのある方もいらっしゃるかと思います。途中で手拍子ですとか足踏みですとかそういうところがあるので、ぜひ一緒にやっていただけたらと思います。マリポーサ。
ありがとうございました。マリポーサ蝶々という曲です。いよいよ最後の曲となりました。改めまして本日はこのような場にお招きいただき、また演奏に最後までお付き合いいただきありがとうございました。私たちはですね、それぞれ仕事を持っている身ではございますけれども、このフォルクローレという音楽を聴いて出会って、週1の練習や週末の演奏、この後にもいただきます反省会と称する一杯ですね、そういうものを通じてですね、自分たちの大好きな音楽を満喫しています。皆様もですね、各講座を通じて、それぞれの趣味に磨きをかけていただくとともにですね、お仲間とともに楽しい1年をですね、このワクワク塾で過ごしていただければと思います。それでは最後の曲にお届けする曲は「花祭り」という曲です。この曲はですね、日本の方も多くの、シャンソンでも、歌われたりしてですね、日本でも非常に馴染みのある曲ですので、皆さんご存知だと思います。お聴きいただければと思います。また私たちですね、コミュニティセンターの方で、火曜日夜に、3階の会議室のところですね、練習をしています。何か音が聞こえたらですね、お気軽に立ち寄りいただければと思います。本日は本当にありがとうございました。が思わず目に浮かんでくるような、そんな素敵なノリのいい素晴らしい演奏をお届けいたしました。どうぞ皆様、ミルカーの皆様、もう一度大きな拍手をお送りください。